毎度リダです、今日はマダイの湯引き方法、可愛い湯引きするやり方あるやんか、あれやっていくんやけど、魚の仕事してて、俺何年だから今飲食の仕事して3年半と、店やって4年半、まあ計7年8年ぐらいやってるわけじゃないですか、店ね。で、タイの湯引きのやり方俺もう合ってると思い込んでたから、まあ普通に今通りやってるんやけど、その話を一回この間宮崎行った時に、宮崎のまあすごい有名な寿司屋さんがあるんですよ。でそこ でこんな感じ、なんか知らんけど湯引きの話になって、で僕こうやってんすよみたいな話になったら、ちょお前何してんねんみたいな、お前そんなやり方しちゃったらあかんぞみたいななって、えどないしてやるんすかって聞いたら、こうこうこうでこうこうこうやんねんみたいな、みたいな、今まで俺のやってたことやばいやみたいな、もう素人や完全にで、意外と多分なこのやり方、ちゃんとしたやり方っていうか、まあ正解不正解ないと思うねんけど、まあ俺のやり方は完全に不正解やと。でまあいっぺんでこれ見てもらった人、え俺もこれやってたわみたいな人多分おると思うから、何人かいや、おらんかな、わからんけど、まあなし、今からタイの指引きやっていくんで見ていってください。でもうほんま、やり方は至ってシンプル、タイのこの切り身あるでしょ、まあ家でもできませんよ、こんなスーパーで買ってきたこのタイの切り身、皮付きのやつあるでしょ、皮付きを、要はタイとかその魚ってやっぱり皮のこの身と皮の間の脂が美味しいから、やっぱり皮残して食べた方が美味しいやんか。で皮残して食べたいから、でも皮は硬すぎて噛み切られへん、だから皮にだけ湯当てて、で皮を柔らかくして食べやすいようにしてから刺身にしたりとかすんねんけど、でこの湯の当て方ね、湯当てて、でから氷水に落として、まあ氷水もこれ作ったんだけど、これは塩水氷にしてます。2% の塩水氷、まあ一応魚やから、魚って水触れたことないやん、触れたことないからやっぱり氷水につけるのはあんま良くない、だからうちの店では軽い、2% から 1% の塩水氷に落とし込む、で、湯かけては氷水冷やし込んで水分拭き取って終わり。でこの工程今からやっていくんで、で湯は、今ティファール沸かしてるからちょっと取ってくろ。ほんで今ちょうどチンチン沸いてんねん、これ激アツ、これは今湯で100度やな、100度やろ、でも俺これ100度の湯を直接こう皮に当ててやっとってん。でしかもまあそのタイって魚の皮って湯当てたらこうくるくるくるって丸まってくるやんか、熱湯かけたらその湯の温度でこうくるくるくるって皮が丸まってきよるから、それ丸まんの嫌やから言うて、俺最初にこの皮目に包丁ちょっと入れとって、その包丁入れてたら切れ目入ってるから丸まりにくくなんで、だいぶくるくるくるって丸まってけへん。でだからそっちの方がええわと、切れ目入れてたらその宮崎の寿司屋さんが、いや切れ目なんか入れてたら、切れ目入れたら要は身が見えるわけやんか。でそこにお前湯入って魚の身に火入るやんけみたいな、あまあ確かになみたいな、確かに俺ねいつものタイの湯引き皮目の方とか見てたらなんかパサパサっていうか、なんか焼いた、まあ、なんやろ、火入ってんね、完全に皮にもう身に火入ってんね、だからその何ていうの、綺麗に皮だけ火入ってるんじゃなくて身も白っぽくなってしゃぶしゃぶしたみたいな感じになってんねやんか。でもそれ別にまあ食べて別にまずいことないし、そんなものちゃうのと思ってたけど全然ちゃうかった。まず一つ言うのは、熱湯かけたら絶対あかんっていうことが分かった。魚の皮なんか、まあもちろんもっとごつくて硬いやつもあるけど、要は柔らかいわけよ。で熱湯なんかかけてもたら火入りすぎて、タイやったらまだしも、金目鯛とかあれもっと皮薄いやつあるやん、あんなんやったらもう皮剥がれてまうぞみたいな、確かになと思ったもん。俺金目鯛の湯引きやってた時もう皮ベロベロに剥がれてたやんか、なんでなんやろなとか思ってんけど、温度やったわ、そんな沸騰させた湯なんか絶対かけたらあかんみたいな。で、だからこそ切り目なんか入れるなんか言語道断じゃボケみたいな。あ、そうやったんすね、みたいな。まあなんか俺普通の寿司屋、多分、まあ俺寿司屋で働くってことないか分からへんねんけど、ちゃんとした寿司屋働いてて、それやったら多分ボコボコにしまかれてんねんやろな。まあ自分の店でよかったら耐えたわ。
で、とりあえずやり方で言うとこういう感じ、ティファール沸かしましたと。で、これをこのティファールあるやん、今まあ言うたらちょっと喋ってたから温度高なってる、ちょっと低くなってるやろうけど、まあ言うたら今で90度ぐらいあるわけよ、95度とかね。で、要はこれを80度に落として皮目に当てましょうってことで、今これやるとき必ず温度計算してやった方がいいよ。温度めちゃくちゃ大事やから。こんな、あの、湯引きするとき温度大事は思わなかったわ。今これ、何度？ 94 度ぐらい。あ、今、抜いたから一瞬でまた下がったけど。今は要は、93度あるんよ。で、これを、このディファールの中に氷入れるやろ。あった！氷入れて、ちょっと、温度下げてあげる。80度ぐらい、この間やった、この間やっても80度ぐらいがちょうどよかったの、タイは。でも、金目鯛とかでやるんやったら、もうちょっと温度落とした方がいいと思う。70度とか、それこそ。よし。パーに見える？ 79 度、80度。この温度で、湯引きをしていく。はい。で、金目鯛とか、まあ、タイもそうやねんけど、これやり方いろいろあって、湯引きしました。で、湯引きして、もうそのまま寝たきりして食べるパターンやったら80度でも全然 OK で、うちの場合は軽く炭、皮に押し付けて炭当ててから寿司ネタにしていくねんか、刺身にしたりとかもそうやねんけど、炭を当てんねん、さらに湯引きした上から。だから湯引きの温度別に70度とかでもいいわけよ。あの、皮に食感残るぐらいの湯引きでもいい。後から炭当てて結局炭焼き切るから。炭だけやったらやっぱすタイの皮ちゃ若干分厚い時あるから、食感残るよね。だから、軽く湯引きして、で、炭を当ててあげる。そしたら、完全に皮が焼き切って、食感もちゃんと皮がコリコリするのなくなって、食べやすくなる。湯引きだけでいくんやったら、やっぱ80度以上は必須かも。80度、85度。で、ちなみにやけど、この寿司屋さんに聞いてんけど、宮崎の。タイも養殖と天然で皮の分厚さが違うらしい。これもうそれ全然知らなくて、これうちのタイは養殖やん。養殖のタイって皮が薄いん、天然に比べたら。だから80度とかの、低い温度でも全然湯引きは全然やっても正直もう全然食感残らへん。なんやったら多分75度ぐらいとかでもいけると思う。こうやって喋ってる間に多分75度ぐらいになってんの。それでもどうせまた俺ら炭当てて食べるから全然いける。70度以上やったら多分いけると思うわ。でも天然の鯛って皮もごついから、多分80度とかでやっても正直皮残ると思うわ、食感。だからそれはいっぺん自分で試しみてやってみて。で、天然の鯛も淡路のそのナルトの鯛と、違う産地の、まあ長崎福岡知らんけど、産地によっても皮の分厚さが全然違うらしい。一番分厚いのは淡路島のナルトの鯛らしい。その宮崎の寿司屋さんが言ってたわ。あれはちゃんとその産地によって、皮の湯引きやり方やった方がええよみたいな。へえ思ったわ、知らんかったそんなみたいな。だからまあうちの場合は養殖の鯛しかほぼ使わへんから、今から湯引きしていきます。こんな感じでやってねみたいな。はい。で、湯引きするときはこういう網とか、あとこういうザルの上でやった方がいいよ、穴開きのザル。なんでか言うたら、まあ湯引きしたことないとあれかもしれないけど、例えばこういうバットでやるとするじゃないですか。タイをここに置いてこんな感じや、こうやったらここに湯溜まってどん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 溜まっていってまうから、身に火が入ってまうんよ。だから身に、身は火入れたらあかん、ね、基本的には。皮だけ火入れたいから。だからこうかけていっても湯が落ちるようなザルとか網でやらんと、ちゃんと湯引きできませんよってこと。で、湯引きしていくときもこの身が薄いところに関しては、熱湯、火入れたら、くるくる丸まりやすいから、だから最初にここかけてもたら、めちゃめちゃくるくる丸まって、この丸まったこの内側の部分は、湯かけにくくなるから、丸まりにくい尻尾の方からかけていく湯は。で、尻尾の方からかけていって、こっちの方がまだ身分厚いから、ハラミやったら。ハラミのこの下の方が身薄いから、薄い方は一番最後にかける。ここから尻尾からかけていって、分厚い方からかけていって、分厚い方から薄い方にかけるみたいな。そんな感じで湯をかける。はい。ってことで、やっていきます。で、湯かけたら、すぐにこの
氷水に落とす。ということで、こんな感じね。こういう風に尻尾からかける。こんな感じ、こんな感じ。尻尾からかける。できるだけ身にかからないように。で、これ70度くらいがめちゃめちゃぬるいな、温度。ほんまやで、これ、俺いつもネットでやってるかわかんねんけど、ネットでやるやんか、もう一瞬でくるくるなんで、めっちゃ丸まんねん。よっ、だからあれわかんかってんな、絶対。じゃこういう風にして、当てていきます。で、当て切ったら、これを、塩水氷の氷に落とし込む。で、これでまあ、1分2分だったら完全に皮が温度下がるから、で、水分拭いて終わりね。はい、そしたら1分ぐらい、2分ぐらいか、経過したから、まあ、氷水からあげて、で、これを、水分拭いていく感じね。見にくいか。これでいこうか。こんなもんか。いけるかな。はい、こんな感じ。で、きっちりこの水分は拭い取ってあげてくださいね。で、とりあえず、この75度ぐらいやな、今の言うたらあんだけ喋ってたから。80度やったけど。で、75度で湯引きしたこのマダイ、養殖のマダイ、これがちゃんと食感残ってるかどうか、食感ちゃんと残ってるかどうかじゃん。ちゃんと湯引きできてるかどうか、ちょっと確認したてくださいね。切って、で、こんな感じ、身は。まあ、なんか、見た感じ、全然、いけてそうやけどね。で、一応、皮目ね、食感のことも嫌やから、軽く、こうやって包丁入れてあげて、でからちょっと一回食べてみますわ。75度やったら、多分な、下手したら食感残るかもしれない、皮の。うん。残ってるわ。うん。でも別に残っていいねん。うちの場合は。こっから、寿司ネタにするときは、うち、ここにまだ、炭当ててから、炭当てて焼いてから、寿司ネタにするから、逆に言うたら、これぐらい皮が残っとかんと、あかんわ。うん。湯引きしすぎたらあかん。湯引きしすぎてもうたら、今度炭当てたときに、皮剥げてまうねん。火入りすぎて。だから、これぐらいなんか、まあずっと皮中におんねんやんか、口の中に。これぐらいの食感を残す、炭当てるんであればね。炭当てるんやったら、こういう風に皮残るぐらいの温度帯で湯引きした方がいい。で、炭当てんのも湯引きだけで料理出したいっていうんであれば、80度、85度ぐらいでやらんとあかん。それは養殖の鯛の場合ね。天然の鯛の場合は、皮がごついから、もうちょっと温度上げて90度ぐらいでいかなあかんかもしれん。なし、熱湯は絶対あかん。それだけは分かった。熱湯でやったらほんまに皮ベロベロなる。皮ベロベロになるし、熱湯も熱すぎるから、身がキュッて丸まって、湯引きも綺麗にできへん。特に金目鯛。金目鯛はほんまベロベロなのか気づけた方がいいで。うん。まあ、とりあえず、これが鯛の湯引きの仕方ね。まあ、参考になったとか思ってくれたら、いいねボタン押しといてね。はい。まあ僕も正直、飲食の経験7年8年やってましたけど、ちゃんとした湯引きの仕方は知りませんでした。はい。こんな一人単価2万も3万もするような寿司屋の、人間が湯引きの仕方を知らないというね。まあそんなこともあるでしょう、言い出たらね、人生。まあってことで、こんな感じで終わっていきます。まだなんか質問とかあったらコメント欄にちょうだいね。ってことで、バイバイ。